先生たち、おはようございます。すみません、ディアル先生。今よろしいですか？はい。私は30期生の薄巻ナルトです。日本語の勉強の報告の係です。報告します。30期生の実習生たちは26人です。みんないます。勉強の準備をしました。どうぞよろしくお願いします。すみません。何か手伝いましょうか？ないです。ないんですね。どうもありがとうございます。以上です。失礼します。